明日は何の日？のお時間です。今回は、制作者体調不良のため、おまけは割愛なんだな。記念日の数も少ないので、手短になってしまいます。それじゃ、ヘッドラインからよろしくだぜ。8月16日火曜日は、こんな日になっています。月遅れ盆送り日、電子コミックの日、キックパイロールの日、本当に少ないな。まあ、お盆だしね。制作者がダウンしているので、ちょうどよかったわ。コロスケか？そういうわけじゃないけど、不養生から来るものよ。それじゃ、それぞれの紹介をよろしくだぜ。月遅れ盆送り日、お盆に帰ってきた先祖の霊を送り出す行事です。夕方に、庭先で火を焚きます。住宅事情で火を焚くのが難しい場合は、電灯を入れた提灯で済ますこともあります。仏具屋さんなどで、送り火用の電灯式提灯などが売っているので、そちらから購入するといいでしょう。地域によって、様々な風習があり、送り火の習慣自体がないこともあります。送り火をまたぐと、病気にならないなんていうおまじないもあるそうですね。京都の御山焼き、奈良の高円寺大文字送り火など、大規模な送り火もありますね。こういった行事のある地域では、個別で送り火をすることはないそうです。送り火として、盆提灯を飾る地域もあります。これの大規模なものが、長崎の少量流しですね。電子コミックの日、NTT ソルマーレ株式会社が制定しました。NTT ソルマーレ株式会社は、コミックシーモアを運営する会社です。電子コミックサイト、コミックシーモアの10周年記念に、コミックシーモアのサービスを開始した2004年8月16日を、電子コミックの日としました。まるで自分のサービスが、電子コミックを代表していると言わんばかりだな。まあ、こういうのは早い者勝ちだからね。一般社団法人日本記念日協会に登録されているわ。コミックシーモアでは、8月は、誕生祭として、何かが起こるとして、シークレット企画をしています。8月16日をはじめとして、特定の日にイベントやキャンペーンを行う予定となっています。キップパイロールの日、キップ薬品株式会社が制定しました。キップパイロールは、キップ薬品が古くから販売している軟膏で、軽度のやけど、切り傷や擦り傷、日焼けによる炎症に使われてきました。キップパイロールの日は、常備しているキップパイロールの残量や消費期限の点検を促すために制定されました。同様に、常備薬の点検を促す日でもあります。パイロールのパイロに、816を当てた語呂合わせから、キップパイロールの日を8月16日としています。女子大生の日、あれ？ヘッドラインには、女子大生の日なんてなかったぞ。そうよ。だって、女子大生の日って、間違いだったんだもん。なんだそりゃ？最初は、制作者の体調もあるし、取り上げる気もなかったんだけど、制作者が作業中に居眠りしたら、少し調子が良くなったので、付け加えようって気になったのよ。寝不足かいい加減なやっちゃな。本人はてっきり、高血圧から来る頭痛だと思っていたんだけどね。血圧の薬飲んでて、薬が切れたタイミングで病院がお盆休みに入っちゃったから、お盆の期間を生き延びれるかも怪しいのよね。女子大生の日は、大正2年1913年に日本で初めて女性が大学に入学することを許可された日です。明治時代の大学は、高等学校を卒業した男子が進学する教育機関という位置づけでした。一応、明治34年1901年に、日本女子大学校が創立していますが、こちらは、専門学校の扱いでした。明治44年1911年に創立された東北帝国大学では、学生数の確保のために、門戸開放と称して、高等学校卒業者以外にも入学資格を拡大しました。そして、大正2年1913年には4人の女性が入学試験に臨み、うち3人が合格したのでした。当時の大学は、欧米と同じで9月入学だったため、合格発表は8月でした。
この合格発表の日付を8月16日だと勘違いされていて、長らく女子大生の日を8月16日とされていたのですが、東北大学より指摘があり、8月21日に訂正されています。私のセリフがなんだぜ。制作者に余裕がないから、勘弁してあげて。彼はこの後、仮眠を取る予定よ。このチャンネルでは、毎日の記念日について、ちょっとした雑学を交えながら紹介しています。毎朝8時に動画を更新しているので、もし気に入ってもらえたら、チャンネル登録しておくと、チェックしやすいかと思います。動画制作の励みになるので、コメントなんかいただけると嬉しいんだぜ。感想や、間違いの指摘、リクエストなど、何でも書いてほしいんだぜ。それではこの辺で、明日も特別な一日を。